当主となったジンは世界に対し独立と宣戦を布告した。ジンは言う、圧倒的な力で全てを終わりにすると。三島財閥の全世界掌握は時間の問題と思われていた頃、ジン社が三島財閥の前に立ちはだかる。その頃から俺はこの戦いに疑問を抱くようになっていた。俺たちのこの戦いは本当に正しいのだろうか。俺は志を同じくする者たちと共に鉄拳衆全兵力の半数を引き連れ、三島財閥からの反乱を決意する。そんな中、G 社はジンに莫大な懸賞金をかけると発表。 G 社の発表に呼応するように三島財閥は大会の開催を宣言した。大会が進行する中、ジンの行方を追い中東の遺跡に向かった俺たちは、太古の化け物アザゼルの復活を目の当たりにする。自ら戦争を引き起こすことで世界を負の感情で満たし、アザゼルを復活させ、アザゼルもろとも追消滅することで世界を救う。それがジンの真の狙いだった。果たしてそれは正しい道だったのだろうか。